容疑が固まり次第逮捕することにしています。逮捕する方針を決めたのは、証拠の改ざんを大坪前特捜部長らに報告したという前田検事の供述を重視したためとみられます。一方、大坪前特捜部長らは改ざんの報告は一切なかったと主張し、双方の説明は大きく食い違っています。最高検は特捜部による証拠の改ざんという前代未聞の事件の実態を解明し、国民の信頼を回復するためには2人を逮捕して捜査を尽くす必要があると判断したものとみられます。